皆さんこんにちは、居酒屋さくちゃんです。どうも、もんちゃんです。今週から周年記念やります。14周年目です。それで唐揚げ通常80円のところ50円でさせてもらいます。はい、ご記載書いてありますように、今日から20までやりますので、ぜひ皆さんお越しください。お待ちしております。ニンニク醤油も美味しいので試してみてください。よろしくお願いします。三兄弟さくちゃんでした。もんちゃんでした。バイバイ。バイバイ。来てね。